くれるけど、俺のボートもう無理だなこれは。やばやば。高さん、詰めないでいい、詰めないでいい。そう。だから若干ちょっとストップ。体右。そう。慌てない。あまりガチガンガンやらない。はい、落としてください。テンションがちょっと緩んだら下がる感じ。そう。19メートル。ちょいバック。バック。あってから浮かしますから。すげえ。見える？まだ見えない。ちょいバック。消えた。たま。デッキ乗らせてください。デッキ。右に。でかっ。そう、いい感じ。30キロだ。30キロ。デッキ水前。あ、はい。どこでいいですか？わお。見えてる。でかっ。うわ怖っ。すごっ。すげえ。ありがとうございます。待てよ。気をつけていいですか？30キロあります。やば。ありがとうございます。うわ、気持ち悪い。今日朝釣ったのと同じぐらい。気持ち悪い。でっか。あ、ちょっとそれよりでかいかもしれんな。やば。口。気持ち悪い。でっか。今日来てた人のルアーで釣ってるから後で報告しますわ。あ、
さっきの人ですか。気持ち悪い。でかっ。でっかいるんすね。いますよ。こんなんなんすかこれ。見たこともないよな。こんな魚。やばかったっすか。なるよこう。一応またさらに自分後ろから一回締めたやっぱり最後の大きかったですね。すげえ。これ膝持ちレベルですか。うわ、ちょっと手抜ける。なんだこれやって感じですね。やばい。こんなん俺初めて見たよ、こんな魚釣れるの。いるんだね、こんなの。ルアーがちっちゃく見えるね。だからこんなの釣れるのって言ったって。がっつりですね。離れない。すげえ怖っ。ちょっとこの辺怖いっすよ、顔が。怖いね。がっつり、これ絶対取るね。やばい。あ、ごめん、折れた。えマジ？ペンチ折れるほどの。水族館にも泳いでないサイズですねこれは。このさん、はい、チーズ。すごいわ。やばい。小学校高学年サイズですこれやっぱり。来るところじゃないよ。すげえ。バーブレスにしてるんだけどね。バーブレス使ってるんだけど。バーブレスだけど抜けないですか。これだけ入ると抜けにくいですね。来た来た。30キロ。30キロ超えてます。すげえ。一回ちょっとあれしましょうね。4位挨拶です。実施ですか。あ、一緒です。うわー、すげえ。何センチあるの出ました。？1メーター。朝の指でかい。126？ 126。出ました。126。出ました。午後の部出ました。今日の朝よりでかいです。今日の朝より6センチ更新。でかい。なんだこら。すごいな。これだけオーナーの張り付けて。へえ。しかもこれ自分持ってる本人でさえまだこのルアーです。結構今日はすごいですか。これすごいですか。だって朝で夕方ですごい。普通ありえないっすよ。一日でこんな上がんないです。こんな短時間でこんな風に上がる。絶対ないっすからね。元か。構えとけばいいですか。あ、なんか左行かないです。でっか。濡れていいですか。あ、いいですいいです。着替え持ってます。濡らしましょう。なんじゃこれやって感じですね。大きさが魚。濡らします。あ、いいですね。大丈夫。魚じゃない大きさだから。オッケー。うわはい。うわすげえ。やば。うーわ。うーわ。島野出ました。YouTube 島野。午後の部出ました。うーわ。ありがとうございます。うわ。
やったやった。ありがとうございます。行きます。盛り上がるなぁ。人生初 GT。また一回に。これもうえらい問題ですよ。すごい。あ、こっちの方がすごい。すごっ。すごすぎてもうわからん。でっか。はい。オッケー。はい。いいです。そのまま立っても。はい。そのまま頭から。向こう側の方から。あっちに。よいしょ。うわ動画いいですか、動画。はい動画ずっと撮ってますよ。こっちから回す。はい上から上から。はい。ずーっと動画撮ってますよ。はい、いいよ。はい、いいですよ。はいそれ行きますさようなら。おめでとうございます。ありがとうございます。すごすぎてわかんない。やった意味わかんない。すいません。いるね。でっか。でっか。頑張れ。すごい。様子見ましょう。頭からもうちょっと突っ込むかったかな。あ、もうちょっと勢いよくですか。垂直にそのまま。行きましたね。こいった。怖っ。オッケー。ありがとうございます。すごい。すごかったです。えらいこっちゃ。ありがとうございます。すごかったです。違う世界を見ました。とんでもないの見てしまったね。今年一番嬉しい日。すごい時来ちゃった。だからなかなかないんだよもう。いや、このって午前午後で半日半日でこんな短時間で出るってないですよ。しかも GT 初めてでしょ。初めてです。もちろん。さっきこうやって乗ったやつ。もちろん初めてです。今日朝やった人も全く初めてで、大西平地しかやったことがない。大西平しかやったことない。それがいきなりこのね。